どうも、ゆうきです。今回は帰省時によく立ち寄ります JR 東京駅改札内、肉おろし小島に行ってきました。お肉をステーキや丼物としていただけるお店です。お店の前に産地証明書が貼ってありました。山形の尾花沢の和牛のメニュー、松阪牛もいただけるようです。今回は右の雪降り和牛カットステーキ丼、肉大盛りでいただくことにしました。霜降り和牛についてです。日本三節の一つ、山形県尾花沢市、ここで育てられる和牛は厳しい冬の寒さから身を守るため、自然に上質な脂を身につけていきます。きめ細かく、口どけはふわっと軽やか、粉雪のようです。また尾花沢市は生産者を挙げて未計算のメス牛にこだわっています。その肉質は柔らかく、旨味も豊かです。脂身とのバランスにも優れ、多くの料理人からも高い評価を得ています。山形県産黒毛和牛の中でも極上の一品のみが雪降り和牛と呼ばれる資格を持ちますとのことです。めちゃくちゃ楽しみですね。ご飯が来るまでにハイボールを飲んでいきます。丼はですね、約7分ぐらいで到着しました。着丼いたしました。カットステーキ丼、サラダ、スープ、漬物とボリューム満点です。焼いたお肉のいい匂いがします。少し赤みのあるくらいの焼き加減ですね。お肉はめちゃくちゃ柔らかいです。確かにとろけるような食感、程よい脂身、しっかりと肉の旨味もあります。ご飯は甘辛のタレが染みています。お肉の上には貝割れ、大葉、ごまが乗っています。ご飯と一緒にいただきます。さっぱりとして美味しい。スープです。サラダ、漬物、完食です。ごちそうさまでした。途中ご飯を追加注文したんですが、対応してくださった店員さん、ありがとうございました。店の情報です。 JR 東京駅改札内のあります。周りのお店より少しお値段が高いので、人が少なくて落ち着いた雰囲気で食べることができました。ありがたいです。テーブル席ももちろんありました。味の感想です。しっかりとしたお肉がこの値段で食べられるのは非常にコスパが良いですね。こだわりある雪降り和牛、柔らかくて美味しかったです。帰省なので東京駅に寄った際はまた来店したいと思ってます。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録&高評価ぜひともよろしくお願いします。では失礼いたします。